線を確認。フリー。戻りました。そう。今日はちゃんとコンビニしたもん。失うものは得られましたか？得られましたね。多分2回ぐらい。1回は買ってます。あれそういう感じ。背景をバインドにしてほしいんだよな。あっこい。バインドならワンチャンそうまで。トゥーリスト2。シーター。あ、するけど。ごめんか。よろしくお願いします。お願いしまよろしくお願いします。す。これ日本人だ。ビーロン人いない。そうがある。B 側は僕立ちますよ。リシャワレイの。あ、B じゃない、A。後ろから消す。はーい。変なとこ。です。 いいですね。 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 いいですね。
味方に当たるの。めっちゃ当たってる。びっくりしたか。大丈夫。はーい。前出なくても大丈夫です。で、そう、大丈夫か。飛んでいっちゃう。あ、そうか。死んじゃうんだった。出なかった。時間かかってる。あと、PP に切る順がいいか。切る順。清掃が。リーロン動きます。出ますね。バイパースモーク。レイナがどこいるかわかんないな。エルボー見ときます。どっか行った。じゃあここ見てればいいか。前出ません。マジで。ピンが薄い気がするけど。で、バンダル買っていいのかなわからん。レイズ買いますよ。あの子 VC にないんだ。うん。ちょっとここ変えた。グエじゃあ A 行きますね。か A 映ってない。了解です。あ、います。シャワー。シャワーバイパー。ちょここ。そう。あ、後ろアランボット。え、 B 行きましょうか。誰かいるよ。うん。どうしよう、あっちから行った方がいいのかな。うん。うん。別にできないか。スパイク。私のポットちゃん。あれでも3人いるね。
いやー、出ちゃった。ちょっとキルしてみよう。金がない。チェックした。ビソバール。バイパイ。なんか全然あれ見えちゃう。入った。フラついてる。入っちゃった。浴場側、相場来てます。大丈夫。入っちゃったか。敵に行かない。左の壁にレイナ。ナイストライ。時間がなっぱりそう。買おうか。行っちゃうぞ。浴場多分相場にいます。うん。そば、ドローン。あれ壊した。うん。どうしよう。あ、誰だ。え、みんなで。めっちゃ入れちゃう。ちょっと待ってね。あ、全然当たらん。あー、でも、なんだ、ほんとこのワープが嫌い。B が切るじゃん。ね、B 側行きます。うん。AB、切るじゃん、AB。これも壊し。
オーパが歌うのかな。レインの。確かめっちゃショット。僕ときます。ない。あ、間違えた。おう。いいなぁ。ここと、よく知らないのに。オーパッとか。ナイス。あ、びっくりした。迷った時はうまくいった時のことを思い出すの。ごめんね。する？節約するね。どっちが本当の天才かな。うん。ちょいしかいないかな。タレット展開。押せません。へへ。信号を向かいます。なんか、音がする。ワープの音が2回ぐらいしたけど。フォローしてください。はいよ。いやー。ちょっと待ってね。いないいないいない。うん、ちょっと早いかな。セントリー設置。ミッドから来てる。うん。気をつけて。うん。ワイパいやー、 16カット。ベース側に一人、ボットちゃんが、かな。タレットがやられた。グレネード展開。して、今行く。ナイス。勝利の秘訣は互いを信用すること。やるね。帰る。タレット展開。ピーソーバーロ。チェンジャー。ああ、 B レイになります。そうです。アラームごと展開。クリア。どれもいない。そう。バイバえー、イ。スパイク設置。どこに設置した？グレネード配置。私ポットと。フォロー、プリーズ。
楽しい。あわらな A に敵よ。敵残り1名。ナイス。いいか。オッケー、セーブ。はい。ボットを戻すよ。ボットを戻すよ。ナイス。やるね。お金あるよ。何かいる？どうも。相場ある。セントリー設置。なんかこの煙めっちゃ中途半端なんだけど、あんなんでいいんでしょうか。アラームボットいい配置。けそう。うん。ビール。ボットを回収。めっちゃ。なんか誰もいない。オープン設置。セントリー設置。グレネード配置。A から相場来ます。はい。ボットを回収。タレットがやられた。キルジョイ29カット。はい、パス。大丈夫か。グレネード展開。最後の仕留めた。グレネード展開。残り1名。大丈夫かも。ラボだけが仕事場じゃないんでね。誰が倒したんだ。こっちの作戦冗談かな。やるね。お金あるよ。何かいる？死んでるか。どうも。キルジョイ。タレット展開。女子すごい。アラームボット展開。いきます。フォローください。グレネード配置。グレネード配置。うええ。ランプワン。とりあえずヘブン取りました。クリア。どうしよう、下がりたい。逃げた方がいいかもね。あ、そうだよね。敵残り1。あ、ヘブン、大丈夫か。やるね。誰かテーピングしてくれない？やるね。うん。お金あるよ。何かいる？
こに行った B に行ったってことか。絶対後ろ取ってこない気がしてきた。タレット展開。アラームごと展開。全然出てくる。なんかおいやずっと打てるけど I have root。 キルジョイ35カット。どうしよう。ちょっといやランプキルじゃい。私のコダウンがスカイプラント。光あと30スパイク設置。敵残り1名。多分浴場回ってくるか消そうがよかった。おおナイスフラッシも。ナイスです。攻守交代前。最終ラウンド。やるね。お金あるよ。何かいる？あんまりアストロしかいない。そんなことある。B 行ってみます。B に行く。セントリー設置。いい相場。バイパー B ロング。配置。無理して B 行かなくても OK かも。ヘブンはヘブンは B に行く。これいけなかった B。 リロード。じゃあ A 行きます。マジで A 奥ソーバどこ行く。そっち行くんだ。グレネード配置。またワープ入ってそう。コストを戻すよ。見てる見てるとこいいかな。パーフェクト。ほらナイス。ナイス。圧勝だね。攻守を交代。ピッてた。 B に行く。すぐに見つけ出してくれるから。A スモーク焚いて守ります。あんまり前出ません。了解。でこれでいってる。B ミッドゼロです。ソバロボットを回収。 A。 A に行く。B どういうことかな。ハイパーウォール A。 ちょっと待ってね。A レイナ。
ランプレイナ。倒した。まだランプいる。あ、タレットダウン。敵残り1名 A のキャリアダウン。めっちゃ前走ってくる。ごめんね。前走ってくる。やるね。買い物するよ。入ってこないか。ね、守ります。アラームボット配置。グレネード配置。入んのとこって。ボットを回収。アラームボット展開。グレネード配置。ここ展開。は、ビロング、アロボットを戻ー、ビーミッド、ビロングは、持ってきました。気をつけて。 B 寄ります。逆になんか、セントリー設置。ないかな。変にこうか。ボットがやられた。グレネード展開。ビロング。B バイパーウォール。 B から飛ぶかもしれないです。 A 行かなくていいのかな。 A に行く。あと30秒。A に A スパイク。ボットを戻すよ。スパイクを設置。トラックのとこにスパイクだ。ここだよ。方面後ろワイパー。後ろ敵残り1名。解除いける。サンキュースモーク。私の発明品。めっちゃスモーク長いな、おめって。これ拾っていいのか。やるね。セントリー設置。アラームボット展開。グレネード配置。ボットを回収。グレネード配置。生き残りたいなら冷静にね。タレット展開。 B ミッドゼロ。多分 A A に行く。私のこちょっと騒がしい。うん。 A に行く。了解です。ですね。またいいって。 A に行く。屋上一人。ここだよ。 A でキャリアダウン。あと30秒。どうやって入った？ここ監視中。違うとこ行った。あと10秒。あ、ちょっと時間ないよね。やるね。
かに相手も静かだ。私ポットどこやったっけ。あ、B ミッドはもう足音するわ。B バイパーウォール。グレネード配置。 B スモーク立てました。はい。あ、でもまだ入っては全然来なかったです。ちょっと見えない。シャワー。コツを戻す。 B ウィンドウは、グレネード展開。寄ります。 B に敵よ。リロード。 B ロン、B ウィンドウは、バイパーウォール。セントリー設置。視界を奪う。だよ。グレネード B ロン、B ロング。B ロングレイナ、ソーバ。逃げた方がいいか。逃げた方がいいかもね。残り1名。あいや。ナイス。同じでーディフェンダーの勝利。ありがとうございました。サンキュー。静かな戦い。ボーナスついてる。対戦を確認。デスマッチ。リースター。はいだ。
仕事のうちだろうが。ファイト。遅れるな。 아니다. 봐봐요. 아니다, 나. 밑으로 떨어지.
ワイだー。残り5キル。おい。またそれ。ワイだ。うるせえな。うんち見る。残り1キル。いただきだ。それ売ってる。怖すぎる。音がでっかい。ちょっぽ。どこへ逃げようと必ず見つけ出す。ここには猛者が集うと聞いた。だから俺もここに来た。
っといけるぞ。索敵する。スキャンする。スキャンする。あと30秒。索敵する。索敵する。スキャンする。スキャンする。索敵する。
撃する。眠そうですね。はい。眠そうですね。めちゃくちゃ眠いですね。やっぱダメだ。夜も配信してるから。仕事中眠くて。スキャンする。銭湯多すぎて覚えらんない。あ索敵する。スキャンする。
ミニオンズみたいなやつ。キャンセル。何これは大砲なの？